はい、沖縄ラブウェブ TV をご覧の皆さん、こんにちは。今日も素敵なお客様に来ていただきました、千原辰巳さんです。いや、はい、はい、はい、いらっしゃい。よろしくお願いします。よろしくお願いします。まあ、お久しぶりというか。そうですね、はい、ね、千原辰巳さんといえば、ちょっと、自己紹介しましょうか。デューティーフリーショップから、はい、簡単に。デューティーフリーショップというバンドをやっていまして、うん、今はもうちょっと、ソロプロジェクトという形でですね、うん、僕を中心にいろんな人とコラボしながら、はい、セッションでね、プロジェクトでやってるんですけれども、はい、この度、うん、千原辰巳名義で、はい、ソロアルバムが、はい、出ます。じゃじゃじゃん。タイトルは千原辰巳新しい世界。イエイエイ、おめでとうございます。さあ、そして、リリース日はいつですか。はい、11月の11日に、うん、はい、出ます。ああ、1並びで。そうです、11月ファーストアルバムなので、うん、もうそこにガンと、あ、 1並びで。なるほどね、はい、1からのスタートということで。まあ、ちなみにデューティーフリーショップといえばね、はい、もうあれですよね、沖縄インディーズシーンが、まあ、1997年ぐらいからガー盛り上がってきた時に、はい、辰巳なんかこのデューティーフリーショップ自体はいつ結成？99年結成で、はい、うん、で2001年にカーミヌクルっていうアルバムを出しました。なるほどね。本当にね、このなんていうか沖縄インディーズシーンをね、ガーッと盛り上げたバンドの子一つだったり、したんですけれども、まあ、その後もね、千原辰巳さん中国に行ったりして、はい、でまた戻ってきて、でソロ活動とか、まあ、デューティーフリーショップの活動も並行してやっていたんですが、はい、この度ソロでということですよね。はい、そうですね、はい。さあ、今回の、アルバム千原辰巳新しい世界なんですけれども、はい、まずね、これジャケットいいですね。ジャケットすごいインパクト抜群のこの 絵なんですけど、はいはい、これ新門昇さんという、はい、沖縄 の画家の方が描いた絵なんですよ、うん、はいはい、でその方がですね、うん、2007年に、うん、新聞に載ってたんですね、はいはい、でこの新門昇さんっていうのは、うん、車椅子で、はい、筋ジストロフィーでですね、はい、まあ、足が動かない、はい、で、うん、手も動かないということで、はい、うん、口に筆を加えて絵を描いているということで、うん、で奥さんも、はい、絵を描いている、はい、うん、奥さんも車椅子なんですけども、はい、2人絵を描いている夫婦ということで、うん、新聞に載ってたんですね、はい、でそれでその記事を見た時に、その2人の部屋の背景にこの絵がこう、はいはい、額に入れてこう飾ってある写真が新聞に載ってたんですよ、はい、うん、それを見た時にバーンってインパクトを受けて、うん、いつか僕がアルバム出す時はこれをジャケットにと思っていた、うん、その絵が実現したということですね。素晴らしいですね、はい、でこの絵はその奥さんを描かれた。そうなんですよ、ね、はい、このだから新門昇さん自体は2009年に亡くなってしまうんですけれども、はい、まあ、その昇さんがもう亡くなる前に、はい、奥さんを、うん、最愛の奥さんを描いた、うん、でそのとても、まあ、パッと見印象がですね、うん、暗いんですよ、背景が、うん、まあ、黒なんですよ、はいはい、ですごい僕はそこがすごいなと思って、うん、普通この沖縄のやっぱモチーフっていうのは青い海青い空っていうところが来ると思うんですけど、うん、はいはい、うん、この闇の中からこう立ち上がってくるような、うん、この光のようなもう仏様のようなこの奥さんの顔っていうのが、はい、でこれを口に筆を加えて描いたっていう、もうこの、うん、この人のもうなんていうんですかね、全エネルギーを多分注ぎ込んで、うん、このその人が生きているっていう喜びをこれは描いた絵だと僕は思ってます、うん、なるほどね、この絵の中にこの人の人生が全部入ってると思ったんですよ、うん、素晴らしいね、はい、うん、で僕自身もやっぱり、まあ、その、まあ、後付けではあるんですけども、うん、その311を経て、うん、でこの新しい世界という、まあ、今回タイトルなんですけども、うん、タイトル曲自体は2010年に実は作ったんですね、うん、はい、でこれは歌詞の中にも辺野古とか、うん、高い合わせみたいなキーワードがいくつも出てくる曲なんですけども、うん、まあ、そういう沖縄の中 この内包する問題っていうテーマに対して2010年に書いた曲だったんですけども、うん、それがこう震災を経て、はい、自分の中でこう別の意味というか、うん、この歌詞の中に命輝けっていう言葉が出てくるんですけども、はい、その、まあ、生きとし生けるもの命輝け、うん、崩れ落ちていくこの世界で輝けっていう、もともとその2010年に作ってた歌がやっぱその震災を経て自分の中でももう別の意味になったし、うん、やっぱそういう意味で捉えた時にすごく、まあ、この絵ともですね、うん、表現したいことが一緒だと思う。ああ、シンクロしてきた、はい、でもうすごく元からこうパズルのピースとしては自分の中にあったものが、
こう一つこのそれを合体させて一つの作品にまとめ上げることの自分の中の意味がもう確固たるものになったというか、この1年ぐらいでですね、頑張って作りました。まあ、そういった意味でもね、本当にこう歌っていうのはその周りの環境も含めて、あと自分の成長も含めて、あの歌がこう生きているっていうか成長している証なんじゃないかなというふうに思ってます。でこの、まあ、タイトル中の新しい世界も素晴らしい楽曲だし、この中には全10曲ね、はい、あのパッケージされてますので、ぜひね皆さんあの手に取っていただきたい。そしてこれね、中の方もいいんですよ。中もですね、ちょっとちらこんな感じでね、はい、こう紙ジャケをですね、はい、やっぱ作りたかったんですよ。ああいいですねそしてね、これはまた奥さんが描かれた。そうですね、中ジャケの絵は奥さんが描かれた感じでね、入っていたりとかしますんで、まあ本当に千葉辰巳の現在の、はい、ベストアルバムっていう。そうですね、もう本当に高校時代からの曲も入ってますし、うん、はいはい、で一番新しい曲も入ってますし、うんうん、さあというわけで、はい、あのぜひね、11月の11日に、はい、リリースということで、これ CD ショップにも並びますか。そうですね、沖縄県内の CD 屋さんで買えます、うん、で全国の県外の方は、うん、通信販売、僕のサイトもしくは、うん、Amazon の方でも、はい、買えるようになりますので、はい、ぜひお注文してください。はい、よろしくお願いします。さあ、というわけで、なんかライブとかはある？そうですね、うんうん、今回あのリリースツアーということで、沖縄県内だけなんですけども、うんうん、10カ所ぐらい10カ所やりますね、うん、那覇から北谷、読谷、名護、金とかですね、うん、最後ファイナルは辺野古でやるんですけども、うん、なるほどね、10カ所ぐらいやりますので、ぜひあのスケジュールをですねチェックして遊びに来てほしいなと思います。うん、はい、千葉辰巳のホームページ、はい、ね、こちらの方、はい、赤瓦 .com です。うん、赤からドットコムでぜひね、あの検索してみてください。よろしくお願いします。さあというわけで、はい、今日はなんと素敵なシンガーソングギターシンガーソングギターがあなた持っているので、ヘッドセットもここに。ああらららら。さあというわけでですね、はい、これ新しい世界、はい、ね、ちょっとねあのワンコーラスぐらい一緒に、せっかくなのでね、皆さんに聞いていただきましょう。僕はちょっとあのボンゴでバンビカしてみじゃあちょっと、はい、いきます。はい、千葉辰巳、新しい世界。はい、ワン、ツー、スリー、フォすごくやっぱり伝わってくるし、ぜひね、10曲
曲入ってます。入ってますね、11月の11日リリース、知花辰美新しい世界、はい、ぜひね、あの手に入れていただきたいと思うんですが、最後にじゃあ、はい、あの辰美さんからメッセージをお願いします。そうですね、デューティーフリーショップ、そしてそれからあのゲストで、前回の、6年前に出た、うん、はい、デューティーフリーショップ角膜釈迦でですね、はい、出た、相方角膜釈迦も今回ゲストで参加してます、うん、はい、で太陽風オーケストラも、はい、皆さんも入ってくれてます。いろんなミュージシャンも参加してくれてます、はい、僕の、集大成、はい、今の自分のベストアルバム、聴、はい、いてください。知花辰美新しい世界よろしくお願いします。はい、というわけで本日のお客様は知花辰美さんでした。どうもありがとうございました。